はい、今日の表現は욕심은그치없다。욕심은그치없다。まあこの表現はですね、欲には限りがないとか終わりがないということなんですが、韓国語では、欲心は終わりがないと。まあ韓国語では欲というよりは、欲心という表現で使うことが多いです。まあこの表現は、なぜ出てきたのかと言いますと、昨日までですね、韓国では、旧正月の連休でした。まあこういう感じで、韓国では水曜日から基本的には旧正月は水木金とこの木曜日が旧正月ですが、この3日間が基本的には連休になっています。そして今年は運よくですね、土日とこの週末が重なりまして、そして水曜日から日曜日まで5連休となったわけなんですね。まあそういったことで、そのラジオの DJ が言っていたのが、まあ、5連休休んだんだけども、もうちょっと休みたいと、そういう欲が出てくると、その欲には限りがないという話で、そのくだりから出てきた表現です。それが、욕심은끝이없다。욕심은끝이없다。という表現です。まあ、あとですね、今日こうラジオを聞いてて思ったのが、すでに韓国では中国からの黄砂ですね、PM2.5、そのような中国からのその黄砂が、飛来してきて、まあ、今日はその今年初めてのその注意報、警報ということで、今日は、まあ、特にソウルとかの首都圏ですが、今日は屋外でなくて室内で運動してほしいという、そういうこの気象予報士の話がありました。はい、今日は욕심은끝이없다でした。